超えてますね。一生懸命走り回ったり対応してるっていうのが見て取れるので、そういう面では頑張り屋さんだなと思います。本当に細かくいろんなところまで見てくれて非常に助かってます。1年目と2年目とまだ現場が違ったりもしてるので、覚えて覚えてって感じでやってるみたいなんで、本人ただただ一生懸命やってる感じです。なんでそこにいるのっていうような顔が見れるのがちょっと楽しみです。驚くところですね。ぜひ見てみたいなと思ってます。はい、友達と一緒にいる時とまた全然違う感じもあるので、ある意味楽しみです。お待ちしておりました。